ないんですか。まあ、すごいよね。うん。ともいみぶさんもおはようございます。久しぶりだな。うん。なんかさっき、うん。ズーム、10秒前で。はい。性癖マッチンプレゼンスモーキンホットレディオ、時刻は10時30分を回りました。スモーキンホットレディオの時間です。この番組は私、しんちゃんと、ほなちゃんがお送りする、セックスにまつわる様々な情報を発信して、皆さんに自分の性癖と向き合うきっかけを提供したいラジオ番組です。性癖やセックスの話は恥ずかしいことじゃない、と皆さんにもっとオープンになってもらえるよう、性癖マッチン運営の私たちが、朝っぱらからセキュララで楽しいトークをお届けします。皆さん、最後までどうぞお付き合いください。この番組では、ツイキャスでは FM ギノワン、そして Spotify にも聞けます。過去の放送が気になった方はぜひチェックしてみてくださいね。はい。そして、この番組は、リスナーの皆さんからのコメントを募集しています。ツイキャスではコメント、ツイッターからは、ハッシュタグ性癖ラジオをつけてツイートしてください。皆さんからどんどんコメントを送って、番組に参加して楽しんでくださいね。ということで、今回もスモーキンホットレディオよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、はい、前回の放送を見逃した方いると思います。聞き逃した方も初めまして、新しくパーソナリティになったほのちゃんです。よろしくお願いします。エンディングトークのプチコーナーが前回から初回からですね、大好評でとても嬉しいです。どんな内容か気になる方は番組の最後までちゃんと聞いてくださいね。先週はちょっとエッチな生絞りでしたが、しんちゃんは夏になったら飲みたくなる飲み物ってありますか？やっぱビールじゃない？やっぱりそうですか？やっぱビールじゃない？ここは当たってました。やっぱね、ビアガーデンとかで生ビール飲みたいよね。あー、なんでビール飲みたくなるんですかね。やっぱりスカッとするからですかね。そうなんじゃないかな。皆さんどうなんだろう。やっぱ夏ってビール飲みたくなるよね。なるかな。喉越しなはね。喉越しなは。エマさん。もうわらわらってそうじゃってるからね。本当ですね。うん。武蔵さん、しんちゃんさん、ほなちさん、リスナーの皆さん、おはよう。わっしょい、ズームでのリモート生放送、お疲れ様です。ありがとうございます。ありがとうございます。やっぱりビールですよね、夏は。はい、ほなちゃんは何が？私は、普段は水しか飲まないんですけど、なんか夏になったら麦茶を飲みたくなるんですよ。あー、わかる。なんか麦茶すごい美味しくて、冷たい麦茶。うまいよね。うまいうまい。うん、で、なんか麦茶、なんで夏になったら飲みたくなるかっていうのをちょっと調べてみたんですけど、うん、汗をかくとミネラル不足になるから、麦茶に含まれるナトリウムとかカリウムなどはミネラルを補うことができるみたいなんですよね。うん、で、脱水症状の対策に効果的。で、あと冷たい食べ物とか飲み物を摂取すると胃腸が弱ってしまうんですけど、うん、麦茶には胃腸を保護する効果があるため、弱った胃腸を整えることができる。あとカフェインを含まないから、夏バテ防止にも効果的なんですって。おお、やっぱ夏の。なんか、美肌効果とか、血圧を下げてくれる効果とかもあるみたいで。麦茶とかあるんだなと思いました。すごいね。夏といえば麦茶だもんね。麦茶、今も飲んでます。おお、素晴らしい。いいね、夏っぽいね。お酒飲まないんだっけ？お酒は飲むんですけど、一人では飲まないです。飲み会とかは好きなんですけど。ああ、なるほど。そうなんだ、うん。
人でもね。ビールはしばらく飲んでません。ぜひね、はい、生ビール飲んでもらいたいけどな。言ってます。うん、大使さん、夏はビアガーデンお持ちとかで冷たいビールは美味しいですよね。めっちゃうまいよね。何なんだろうね、あれね。うん、なんか爽快感ありますよね、やっぱりね。あと気分ですかね。気分もあんだろうね。こうなんか普段と違う場所で飲む生ビールがめっちゃいいんだね。ビアガーデンとかね、いいですよね。ね、超行きたくなってきちゃったな。今度、週末に皆さん、みんな集まるので。そうだね。その時に飲みましょう。飲みましょう。はい。はい。そんな感じで、ここで一旦 CM 入れて次のコーナーに行きます。CM お願いします。あなたは満たされてる？友達にも、もしかしたら彼氏にも相談しにくい本当にしてほしいこと、みんな相手に伝えられてる？私をリードして最後まで満たしてくれる大人の人。体のことも自分のこともオープンに話せる相手。見つけたの、性癖マッチンで。性癖がぴったりな相手を紹介してくれて、合うかどうかも自分が決められる女の子のための安全なサービス。普通のマッチングでは絶対出会えない最高の相性の人が見つかるよ。まずは性癖マッチンで検索。はい、性癖マッチンプレゼンツスモーキングホットレディオ。この番組では女性登録者が2万人を突破しているツイッター裏垢マッチングサービスで、国内ナンバーワン、たくさんの女の子に選ばれている女の子のためのサービス、性癖マッチンがお送りしています。はい、早速今週のテーマに行っちゃいましょう。獣になったセックスありますか？おお。気持ちよすぎて興奮しちゃって、つい我を忘れて獣になった経験皆さんありますかね。性癖マッチンユーザー限定の掲示板で聞いてみたら、すごい回答が続々来ましたよ。しんちゃんは獣になった経験ありますか？うわ、俺か。はい。獣。獣。もう、10代の頃だからね。獣っていうかさ、男の子の場合は猿だよね。ああ、そうですね。そうですね。うん、そう。まあ、猿だった頃はやっぱあるけどね。リスナーのってユーザーのこと聞きたいですね。聞きたいですよね。うん、じゃあ早速紹介していきます。はい。まずはこちらから、女性です。生理直前は獣になります。何としてもやるぞという意気込み、男の一物に気を配りながらこっちからはめに行く。なるほどね。すごいですね。一応、男の一物に気を配る、ですね。生理直前ってやっぱやりたくなるんですか？そうですね。なんか普段よりかは、やっぱり、うん、性欲は上がるかもしれないです。生理直前は。なるほどね。うん。本能ですよね、これはね。そうなんだろうね。うん、生理になっちゃうとしばらくできなくなっちゃうからね。そうなんですよね。それもあるし、うん、やっぱりホルモンバランスとかもあるので、うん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 、ね、なぜかね、生理直前がね、獣になりがちということですね、女性は。すごいね。じゃあ、続いても女性です。はい。毎回100回は行くので、完全にいつも獣になってます。やばくないですか？すごい、私思うんですけど、その、うん、ね、毎回100回とか、すごい、ね、いっぱい行く方いるじゃないですか。うん。それって本当に才能ですよね。絶対。なんだろうね。なんだんだろうね。開発具合とかももちろんあると思うんですけど、うん。なんかその、なんて言うんだろう。もう、体が出来上がってるっていうか、うん。覚えてるってこと。うんうん、なんかもう才能だなーって、いつもそのね、裏垢とか見てて思います。いや、裏垢見てるとやばいっすよね。やばいです。え、こんなに言ってるのみたいな。ね、本当に。ツイッターで性癖マッチンで検索してもらえるとね。
公式アカウントではいっぱい出てますからね。はい。エマさん、人間だよね。人間です。100回行ったら、壊れちゃいそうですよね。壊れないかな。いや、だからもう壊れちゃって獣になってんじゃないの。なんかもう、あれですよね。帰る頃には鹿の足？鹿の足？なんて言うんだろう。わかる、なんだっけ。小鹿だ。小鹿いいんだ。絶対ね、筋肉痛とかもすごそうだし。確かに、ね、うん、めっちゃすごそうだね。ねえ。まあ、ちょっと経験してみたい。なんと。まあ、感じやすい、感じにくいはあるからね。あ、ありますよね。相手にもよると思いますしね。確かに。うん、確かに。じゃあ次行きましょうか。お次は男性です。元カノが長期の県外出張から帰ってきたとき、家ではなく、いいホテルを予約してずっとセックスしてました。おこれもね、わかります、とっても。わかる？なかなかできない期間があって、やっと会えたってなったら、うん、やっぱりなんかいいホテル予約してくれたらすごい嬉しいし、はい、ずっとしますよね、きっと。すごいね。なるほど。ホンナちゃんはそういうタイプなんだね。いやー、でもそうですね。なんか、溜めてた分っていうのかな、うん。うん。したくなります、絶対。すごい。こういうの聞くと男性ファンどんどんできちゃうんじゃないの？ね。マジかってなるよね。間違いなく。いや、でもいいホテル予約してくれるってすごい素敵な男性ですよね。あ、ホテルって何？ラブホじゃなくてもいいってこと？それで高級ホテルとかでもいいのかね？高級ホテルなのか、ラブホの、ね、すごい高い部屋なのか。どっちなんだろうね。ねえ、まあどっちにしろ、ね、結構嬉しいですけど。まあまあまあ、そうですね、うん。考えて予約してくれたんだなって。ね、エマさんもお金をかけてくれるのは嬉しい。ね、嬉しいですよね、本当に。考えてくれてるっていうね、感じがね。まあ、物差しになるしね。お金はね。お金は物差しとして測れますからね。うん、そうですね。いいな。はい。では、こちらで最後になります。男性です。はい、相手がワイン飲んで、ヘベレケになっていたした。マジで、ガンギマリセックス。あ、そういうことね。なるほどね。合法ガンギマリセックス。合法ね。まあ、それならいいんじゃないですか。いいですよね。いいですよね。でも、あの、男性って、お酒飲んだらできる人とできない人いるじゃないですか。うん、おー、そうっすね。どうですか、しんちゃんは。僕は全然大丈夫ですよ。大丈夫だと思う。なんかいろいろ種類があって、うん、もともと立たないとか、立ってもいけないとか、うんうんうん、結構種類があるんですけど、大丈夫な人はとっても、いいです。なるほど。あ、ほなちゃんは？ほなちゃんは獣になったセックスあります？獣になった経験あります？あ、私ですか？うん、獣にはなったことないかもしれないです。私は逆に獣に襲われる側ということで。うん、なるほど。まあまあ、理解しました。そんな感じなので、そうですね。私が本当に獣になったことは本当にないかもしれないです。記憶にない。そうなんだ。うん。すごい。なんかないですね。なるほど。武蔵さん、お酒飲まなくても大丈夫ですね。お酒飲まなくても合法ガンギマリセックスができるってことですかね。お酒飲まなければ男は全然ね、みんな大丈夫なんじゃないですかね。こう、その立ち去らないな、しかな。お酒飲まなくても盛り上がれるのはとってもいいと思います。うん。うん、確かに。はい。そんな感じで、じゃあ以上、はい、獣セックスありますかでした。素晴らしい。ありがとうございます。いろんな人がいますね。はい。ではでは、今日から新しいコーナーのご紹介です。それではしんちゃん、コーナーの紹介をお願いします。嫌いな人いるの？いねえよな。みんな大好き、大人の心理テスト。
はい。はい。今から新しいコーナーの紹介をしてもらいました。ちょっと風邪気味の東京リベンジャーズ、マイキーです。ありがとうございます。心理テストって好きな人多いですよね。ちょっとエッチな面白い心理テストで一緒に遊びませんか？皆さんもコメントでぜひぜひ参加してくださいね。では早速いきます。うん。歩いていると道端で女の子がお菓子を食べていました。それは何のお菓子ですか？1ポテトチップス、2チョコレート、3マシュマロ、4フルーツグミ。おー。女の子がね、道端でお菓子を食べていました。なるほど。これ、俺も回答した方がいいっすよね。はい、お願いします。僕ね、ポテトチップスかな。あ、ポテトチップスですか？うん。ですね。ちなみに私は、私はね、マシュマロ、3のマシュマロ。あ、かわいいですね。コメントも来てますね。横さん4、フルーツグミ。黄色い顔の人さん。チョコバナナ、ありません。ムサシさん1、社長、あ、しんちゃんと同じですね。エマさん5はないんですよ。ね。お、エマさんグミだね。グミ。グミですね。うん。うん、なるほど、なるほど。では、はい、答え合わせしましょうか。ほう。選んだ回答でわかることは、うん、あなたの SM 度。おー、すげえ気になる。何なんだろうな。SM 度、隠れ SM 度ですかね。じゃあ、まず、はい、しんちゃん。1、ポテトチップス。武蔵さんもですね。うん。1を選んだあなたは、超がつくほどのド S タイプ。おー。うん、相手のことを支配しないと気が済まない性格です。相手が自分のわがままにそれだけ答えてくれるのか試してしまうこともあります。なるほど。まあまあ、まあまあ、確かにね。ド S タイプなんですね。以前ね、なんかちょっと M な部分もあると暴露されてましたが。されてましたね。隠れ M って言ってましたけどね。隠れ M ですね。本当はド S。で、さっき、時々隠れ M ということで。そうですね。確かに。はい、じゃあ私、3番のマシュマロ。うん。マシュマロは、言うことを何でも聞いちゃうド M タイプ。相手のために身を削って尽くす性格です。うん。やばいじゃん。こう、S と M で相性合っちゃうじゃん。そうですね。まあ、確かに。うん。なんか、相手のために、あ、あるかも。相手のために身を削って尽くす性格、うん、あるかもしれない。素晴らしいね。女の人は。分かってる。はい。ということで、続きですね。はい。はい、残りの2つの答え合わせは、実は今夜9時、うん、YouTube ショーツで大公開します。私としんちゃんの答え以外の方、パートナーと一緒にやってみたいって方は、ぜひ YouTube から性癖マッチンで検索してください。素晴らしい。高評価、チャンネル登録もお待ちしてます。素晴らしい。そういうことなんですね。横さんが見てください。性癖マッチンの YouTube ね。はい。はい。あの、多分知らない方って結構いると思うんですけど、実は YouTube、インスタグラム、TikTok、あと新しいスレッド、うん、をやってるんですよ。性癖マッチン。あ、そうですね。そうですね。確かに確かに。やっているので、うん、あの、性癖マッチンで検索したら出てきます。ぜひ見てください。素晴らしい。お願いします。お願いします。はい。Twitterでね、あの、公式でこう、性癖マッチンのことやってますけど、YouTube なんかはね、本当に動画でいろんなこと宣伝したりとか。そうですね。あと、皆さんの性癖をね、暴露したりとか。はいはいはい。まあ、面白いことやってるんで。ね、この間もね、シミケンさんともコラボしましたし。シミケンさんとね、コラボして本当に面白いですよね、シミケンさんって。シミケンさんはすごすぎますよね。
笑っちゃいました、普通に。すごい。で、どこ、ぽいぽいカプセル？いや、もうほとんどなんかもう、なんていうのかな、反応、うん、リアクション、全部面白くて。なるほど。くすっと、ね、しちゃう。なるほど。ついて。素晴らしい。はい。深刻な四国さん、見てください。お願いします。ぜひ見てください。チャンネル登録お願いしますね。チャンネル登録していただいたら、とっても喜びます。うん、あ、ミサルスさん、YouTube 正規マッチンチャンネル、今登録しました。ありがとうございます。ありがとうございます。すうん。嬉しいですね。ね、一番最近の動画ってシミケンさんと僕の動画ですよね。そうですね。うん。お、おもちゃの回見てるって、すごい。ねえ、深刻な四国さん、ありがとうございます。面白かったですよね、あの、ねえ、持って帰ろうとするところとかね。ね。本当にすごいですよね。いや、あれ、マジで欲しがってましたからね。あ、そう。うん。あれ、持って帰られたんですか？あれはね、持って帰ったのもあるけど、はい。サインももらったんで、プレゼントで今度、あげるやつになりますね。うん、すごい、すごい。すごいよね。だってその日に焼肉合コンあるから使いたいんだって言ってましたからね。焼肉合コンすごい。ああ、じゃあ、ね、お持ち帰りということで、その後、楽しんだんですかね。ね、やってると思いますけどね。だって、経験人数1万1500人ですからね。すごいですよね。桁が、違いますね。はい。まあそんな感じですね。続いての。はい。いきますか？プチコーナー。はい。え、いいですか？はい、お願いします。先週大好評だったエンディング前のプチコーナー。はーい。あなたのお耳の恋人、ほなちゃんが、ちょっとエッチに聞こえるかもしれないささやきをプレゼントしてくれます。今週もほなちゃんよろしくお願いします。はい。あなたのお耳の恋人、ほなちゃんです。では、早速、聞かせていただきます。こらこら、ちゃんとごっくんしてからお話ししなきゃ、こぼれちゃうぞ。エロいなぁ。エロいなぁ。すごいよね。本当に。素晴らしい。ちなみに、私が考えております。おぉ、すごいね。なかなかやっぱ、あれだよね。ちょっとエロさがね、あるよね。エマさん、満足かい？男たち。どうですか？よ、待ってました。すごいね。嬉しい。武蔵さん、ありがとうございます。ありがとうございます。これね、今日のポイント、ちゃんとごっくんしてから、ね。たまにね、ちゃんとね、ごっくんしないで、喋っちゃう人とかいますからね。まあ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 ね。はい。はい、ありがとうございます。真ん中の話はもう3分前ですって、早い。今日の放送はいかがでしたか？いやまあ今日はね、もう本当あっという間でしたけど、面白かったですよね。面白かったですね。本当になんかあっという間ですね、喋ってたら。今週末のね、楽しみなイベントもありますし。はい。すごい楽しみ。すごいっすよね。だって、うん、目の前にシミケンがね、いてね。本当に。うん。どうしよう。面白い人だからな。はい。ね、みんなに、あの、ユーザーの皆さんに会えることも、あ、とっても、そうですね、確かに。ほんと、会場で、竹内社長ポーズで写真撮りましょう、皆さん、こう、竹内社長。今から練習しなきゃ。こうですね。左手がグーで、右手がピースです。逆ですね。顔の横がピースです。すごい。大丈夫かな？ちょっとお手だけ今度。そんな感じで。はい。はい。では、スモーキングホットレディオエンディングのお時間です。はい。今週末はついに第4回性癖マッチング合コンです。公式アンバサダーしみけんさんも参加されますし、
性癖マッチングスタッフもユーザーの皆さんと会えるイベントが久々なので今から楽しみです。この様子は YouTube やコラムにもアップしますので皆さんお楽しみにしてください。素晴らしい。 YouTube ね、今からちょっとチャンネル登録お願いしますね。で、ほなちゃんも来るもんね。行きまーす。ね、ほなちゃんもスタッフで来てくれるね。はい、行きます、行きます。深刻な四国さん、鏡見て練習しましょう。私も練習します。はい、素晴らしい。じゃあ行きましょう。え、だめ、ね、前がグーなんですよ。あ、もう間違ってた。そうそうそう。これでね、みんなで写真撮りましょう、本当に。ね、はい。はい。はい、そんな感じで、え、今週もお相手は私、しんちゃんと、ほなちゃんでした。それではまた来週同じ時間にお会いしましょう。性癖マッチングプレゼンスモーキングホットレディオ、来週もドンミスイ。それではまた来週、またねー。皆さんありがとう。